ただいまから定例記者会見を始めます。まずはじめに知事から発言がございます。新型コロナウイルス感染症陽性となり、県内の医療機関において入院治療されていた方が昨晩1名お亡くなりになったという連絡が先ほど入りました。心から哀悼の意を表しますとともに、ご遺族の皆様に謹んでお悔やみを申し上げます。具体的な内容につきましては本日の記者レクチャーにおいて改めてお話をさせていただきます。それではご質問の方をお受けしたいと思います。ご質問のある方は挙手の上、社名とお名前をおっしゃってからお願いいたします。それでは前から見えてます。朝日新聞の小手川と申します。はい、東日本大震災原子力災害伝承館の語り部活動についてちょっとお伺いしたいんですけれども、はい、伝承館とイノベ機構が作成した語り部のマニュアルで特定の団体や個人への批判というものを禁じている、その理由をちょっと知事から教えてください。伝承館におきましては震災と原発事故の記録と教訓を後世に伝えていくために、実物の資料や映像による展示に加えて実際に震災と原発事故を体験をされた語り部の皆さんによる講演を行うこととしております。語り部による講演では語り部の方が自らの経験を通して災害の記憶やその時々の思いを伝えていただくこととしております。語り部によって来館者の方、特に震災原発事故を経験をしておられない若い世代の方や他県の方にもより身近に自分ごととして感じてもらうための取り組みであります。すいません、マニュアルで特定の団体や個人を批判を禁じている理由というのをちょっとお聞かせください。マニュアルの個別の内容については担当部局に確認をしていただければと思います。担当部局に確認したところ、国や東京電力を含む特定の団体を批判するのを禁じているとおっしゃいました。その理由を教えてくださいというふうに。今申し上げた通り、また担当部局の方で丁寧にご説明をさせていただきます。分かりました。で、知事は語り部が東京電力や国を批判することは大丈夫 OK だとお考えですか。語り部については今伝承館において講演をしていただいております。したがってそこでですね、どういった対応で行うか、またそれぞれご相談しながら今の方向性となっているところと考えております。今あるマニュアルについて、語り部さんの一部から、混乱だったり批判というものが出ております。そのマニュアルを改定するべき、見直すべきというお考えは知事にはございますか。また詳細の内容は個別の部局に確認をしていただければと思います。また語り部さんからそういったお話があるのであれば担当部局の方で丁寧に伺ってまいります。よろしいですか。では、福島中央テレビ席です。おはようございます。今最初のご発言で新型コロナで1人お亡くなりになったということでありましたけれども、一方で、GoTo なんかもありますし、経済と両面で進めていかないというところがありますが、改めて知事 の, その両立するという上でのお考え聞かせていただければと思います。はい、新型コロナウイルス感染症、今ウィズコロナという状況でありますが、その中において感染拡大を防止することと地域経済地域社会を再生していく、その両立の難しさということを日々感じているところであります。まず感染の状況でありますが、依然第2波の中にあってなかなか第2波から抜け出すことができていない状況にあると思います。感染者の数10名ということで非常に多い、それが先週の状況でありました。また9月の人数もこれまでで一番多いという状況にあり、また亡くなられた方が2名に加え1名ということで3名という状況になっています。この厳しい状況をしっかり受け止めて感染防止対策、
改めて県民の皆さんと事業者の皆さんに丁寧に訴えていかなければいけないと考えています。特に大切なことは新しい生活様式、これを徹底していただくことであります。これまでの感染の状況を拝見しておりますと、やはり3密を避けたりマスクをつける、あるいはソーシャルディスタンスを取るという状況下の中で、やはり感染が拡大するということはないというのが実感であります。で、逆にそれが欠けてしまうとどうしても一定程度感染があり得るということがございますので、こういった基本的な新しい生活様式を粘り強く継続をしていただくように何度も何度も訴えかけていきたいと考えています。合わせて地域経済、地域社会の再生も重要な側面であります。今言ったような感染防止対策を図りながらでありますが、会社、企業において取り組んでいただく、あるいはイベントをより安全な形で開催をしていただく、あるいは対面型の会議を広い部屋で距離を取りながら換気をしながら行う、こういった再生が進んでおります。また今観光の方も徐々に回復が進んでおります。やはり事業者、受け入れる側である旅館やホテルが細心の注意を払って、夏休み期間もその後の9月に入ってからもきちっと対応していただいて、また来られるお客さんも自分自身のこう気をつける部分ということを分かった上で対応していただくと、結果として安心して観光を楽しんでいただけるということになります。今後この GoTo トラベルもある程度こう広がりが出てくると思います。そういう中でより一層事業者サイドも、あと来ていただくお客さんも留意をしていただきながら、新しい生活様式を守っていただきながら安心して観光を楽しんでいただけるよう、より気を引き締めて臨んでいきたいと思います。それと一点ちょっと話変わるんですけれども、昨今ハンコの話がですね、はい、結構出てまして、知事も就任されてから知事レクっていうのをこう部屋を使っている様子がなくて、割といろいろ変えられてきたんだろうなというふうな感じを受けておるんですけれども、ハンコという意味で、町内ハンコ文化ってまだまだあるんだと思うんですけれども、決裁とかでこのハンコとか見直すお考えでございますでしょうか。はい、私が5年半ほど前に知事に就任してから、できるだけやはり町内のそういったデジタル化であったりとか、あるいはいわゆる従来型の仕事のやり方を変えてですね、より迅速に的確に対応できるようにという仕事の取り組みには意を払ってきました。でそれによってある程度こう変わった部分はあるかと思いますが、けれどまだハンコが全てなくなっているわけではありません。今回菅内閣の発足にあたって、国が非常に大胆にデジタル庁であったり、あるいはハンコ文化を大きく見直すという方向性を出しておられます。やはりこれにリンクをしながら、県内におけるハンコの取り扱いであったり、あるいは仕事の進め方、リモートワーク、デジタル化、こういったものを全体のパッケージとして福島県庁における仕事の仕方を見直していくことが重要だと考えています。実は菅内閣スタート以来、こういった観点でもう一回整理をしようということで指示を出しております。今後こういった取り組みをぜひ前に進めていって、より県政が迅速に的確に前に進むように取り組んでいきたいと思います。ありがとうございました。その方が窓側一番足を川口新報さん。国新報の関川です。はい、先ほどの朝日新聞さんの伝承館の件で、はい、関連なんですけれども、公文書の収集の基準というのがないということは、以前も会見で質問させていただきましたけれども、担当課に確認すると、現在のマニュアルではどういうふうに扱うか決まってないし、この先いつまでにどうするかっていうのも決めてませんというですね、かなりのんびりした対応なんですけれども、取材すると被災した自治体の中には震災以来取っていた資料を
さすがにもうあのいろいろな事情が変わって一部処分してしまったというですね自治体もあります。こういう流れはあの震災10年11年となるにつれてあの加速するのは目に見えてますけれども、いつまでにどうするという公文書の扱い県としてあのリーダーシップも決める必要があると思いますがいかがお考えでしょうか。先日のその報道を拝見しております。現在県自身は2011年当時の重要な資料をいわゆる規定にはかかわらず保管をするということで整理をしております。また各自治体においても同様の取り扱いをお願いできないかということでお話をしておりますが、一方で先ほどご指摘があったとおり一部の自治体においてなかなか難しいという話があるという報道を拝見したところでございます。今後ですねこういった公文書の取り扱いどうしていくことがいいのか、また県としてやはり方向性というものを固めていかなければいけないと考えております。現時点では直ちにいつまでにと今日この場で言う段階ではございませんが、やはり伝承館もスタートしました。また先ほどお話しあった通り震災から9年半を超えて間もなく10年が近づいている状況でありますので、こういった方向性どうするかより議論を深めていかなければいけないと考えております。ありがとうございます。テレビユー福島の金井です、はい、すみません先ほどもあった伝承館の語り部についてお伺いします。はい、あの被害を語るという点からすればある程度の批判もあり得るのではないかと思います。また震災の教訓を伝承するという観点からあのこのようなマニュアルの対応というのは適切とお考えでしょうか。知事の考えお聞かせください。はい、ただいまそういったお考えしっかりと受け止めさせていただきます。また先ほども質疑の中でありましたが語り部の方自身がどういったお気持ちを持っておられるのか、そういったことも伺いながらどういった形で今後語り部の皆さんに取り組んでいただけるのかということを合わせて検討していきたいと思います。それともう一点なんですけれども、あの開館初日なんですが、うん、あの県にとって非常に大きな意味合いのある日だったと思います。あの知事いらっしゃらなかったと思うんですが理由についてお伺いできますか。今回開館日については伝承館の高村館長あと担当局長が対応しました。まだ完全に表に出している話ではないんですが、今後ですね双葉町の産業交流センターの解消、また復興記念公園の供用開始が近々予定をされております。でこの全体伝承館のオープンを合わせた全体の開所式をぜひ行いたいと思っております。でそれについては私自身が出席する方向で検討しております。ただまだ完全に確定しておりませんが、そういったことも念頭に置きながら対応しているところでございます。よろしいですか。その他ございますでしょうか。じゃあ、窓は前から3列、共同通信。共同通信、高田と申します。よろしくお願いします。あの土曜日に菅首相が、はい、福島第一原発などを視察されました。知事は、以前も、まあ、菅さんに来ていただいて、実際見てほしいというお話をされていましたけれども、実際の手応えと、また、これから、まあ、どういった頻度であの菅さんにまた来てほしいですとか、あの期待されるところを教えてください。はい、菅首相が土曜日に地方視察の第1弾で福島県を選んで訪問をされました。菅内閣が発足してから本当に日々外交内政も含めて慌ただしい日程が続いている中で福島県を一番最初に選んでいただいた、これやはり菅総理自身の福島あるいは東北の復興再生についての一つの気持ちの表れだと受け止めています。で今回まず入ってこられる交通機関が常磐線を使って入ってこられて大熊町の大野駅で降りておられます。これ新幹線で福島に来て福島から車で入るというやり方もありますので、往復ともに常磐線を使っているというのも被災地に対する考え方の一つかなと受け止めております。でその上でまず東京電力の福島第一原発の廃炉の状況を
非常に熱心に視察をされました。その中でやはり今東電の原発の廃炉対策がある程度順調に進んでいて、やはり作業員の皆さんがより放射線について安全な環境で仕事ができるようになっているという前向きな部分もご覧になっていただきましたし、一方でやはりデブリの取り出しが非常に難しくて時間がかかる、あるいは汚染水の問題、これを処理水として今後どうするかという点についてまだ方向性が見えていない、で特にその結果タンクが林立しているという状態を自分自身の目でご覧になっていました。またバスの中で放射線のレベル何マイクロシーベルとかを示すメーターがありますが、それを見ながらやはり非常に高いんだなということを実感をされていました。やはり総理自身が直接今の第一原発の状況を見て感じていただくこと、これが重要だと思います。また特に印象に残っていますのが凍土壁です。凍土壁の説明を東京電力が行った際、当時官房長官であられたんですが、この凍土壁というものは例のないプロジェクトだったんですが、これが本当に機能するのかという議論、やはりだいぶ官邸の中でも行われたそうです。でそういった点がですね、非常に本人の印象に残っておられたようで、その後凍土壁は本当に機能しているのか、で実際水の発生量がどのように減っているんだということを具体的なデータを確認をしながら、その有効性であったり、あるいは凍土壁だけではなくてサブドレンであったり地下水バイパスであったり重層的な対策によってこの汚染水の発生の総量を減らしているというところを非常に興味深く聞いておられました。そして次に東日本大震災原子力災害伝承館、こちらもですね、高村館長の説明のもとで事故の発生の段階からその後の避難、さらにその後の避難者の生活の状況、復興の状況、こういったものをまさに時系列でご覧になって、今回の福島県における複合災害の深刻さ、根深さ、あと今なお復興が途上であるということを伝承館の視察を通じて感じていただけたかと思います。でまた双葉未来学園においては中学生、中学2年生と高校2年生、高校3年生3人の生徒さんがプレゼンテーションしていただいたんですが、非常に感銘を受けておられました。そのプレゼンが終わった直後にちょっとお話をしたんですが、立派だな、すごいねと言って総理が非常に感激をされていまして、やはりこういった人材育成っていうのは重要だねと笑顔で話しておられた姿が印象的でありました。やはり今回の視察まだ駆け足ではありますが、福島県内の伝承館を通じてこれまで、そして福島第一原発で現状、また生徒たちのプレゼンの中で未来、こういった全体の方向性というものも一部感じていただいたかと思います。菅内閣においては全閣僚が復興大臣だという認識のもとで取り組んでおられます。今すでに復興大臣であったり各省庁の大臣が福島訪問の日程組んでいただいていますが、ぜひ今後とも各大臣副大臣含めですね、幾度も福島に足を運んでいただいて、これから9年半から10年目に入るこの大事な時、我々と思いを一つにしてしっかり復興再生を前に進めていただけるものと確信をしております。その方でますでは時間の関係もあります。一番前読売新聞の中田と申します。おはようございます。今の関連で3点ほど伺います。はい、内閣 の、 基本方針の中に今回の震災関連の復興の記述が復興関連の記述がなくなりました。で26日 の、 総理が来県された際に組閣の時に全閣僚に指示した指示書にはそのような方針を書き込んだという発言がありましたが、オープンの方針ではなくなったことは変わりはないと思います。で今回 の、 来県 に、 かに際して総理から知事に対して直接そのような話があったのか、また亡くなったことについて知事はどのように今お考えでしょうか。はい、基本方針の取り扱いについてさまざまな報道あるいは意見を拝見しております。
私自身は菅総理が官房長官であった7年余り前から幾度もお話をして、福島の現状、課題、展望について協議を重ね、一つ一つの重要政策についてしっかり対応していただいたという信頼感を持っております。また先週の復興推進会議、さらに一昨日土曜日に福島を訪問された時も、福島の復興なくして東北の復興なし、東北の復興なくして日本の再生なし、さらに菅内閣において全閣僚が復興大臣だということを明言されております。やはり総理自身の思いはまさにその言葉に尽きると受け止めております。これまでもまたこれからも福島の復興再生、国の最重要政策の一つだと考えておりますので、しっかり取り組んでいただけるものと期待をしております。もう一点お願いします。復興庁 の、 概算要求、来年度予算の概算要求が今年度の当初予算の約半分くらいになってますけれども、今回の基本方針の記載がなくなったことによって、今後必要以上の予算の減額について知事として懸念はありますでしょうか。今令和3年度の概算要求は最終的な作業を進めている段階でありますので、そういう状況であろうかと思います。でその上で、今この集中復興期間の5年間と復興創生期間の4年半、この9年半の中で国の中でしっかりと財源を確保して、特にハード関係の大きな事業を着実に進めていただきました。こういったものがまさに前に進んで完了しつつあるということによって、予算の規模が一定の影響を受けるのはあり得るかと思います。一方で福島県の場合は原子力災害の影響もありまして、まだそもそもそのハード事業に取り掛かっていない地域、あるいは今後も非常に大きな原子力災害の影響があって長く継続していかなければいけないプロジェクト、さまざまございます。この点については第2期復興創生期間の議論、2年ほど前から政府としておりますが、再三再四政府とは協議を行って、全体としての財源規模をしっかり準備をしてもらい、また令和3年度来年度の予算においても個別の事項をしっかり要求をしているところであります。今後福島県の復興再生についてはまだ途上であるという前提の下で、政府において財源措置をしっかり講じていただけるよう県として先頭に立って取り組んでまいります。よろしいでしょうか。申し訳ありませんが、お時間を過ぎておりますので、以上で定例会見終了いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。